起立で日向子、サラサ、どうしたの？いいからちょっとついてきて。どうしたの？いきなり。演劇の主役のこと、真央とオーディションで決め直すって聞いたけど、なんでやりたくないの？そんなことないよ。じゃあどうして？私も西田さんも日向子にやってほしいと思ってたのに。ひょっとしてまだ舞台に上がるの抵抗あるとか、膝の怪我のこととか。違う。ごめん。でも怪我の話は関係ないよ。私は今だって人魚姫の役やりたいと思ってる、心から。じゃあなんで今のまま魔王を無視して役を受けるわけにはいかないの。少なくとも私のことをちゃんと認めてもらうまでは。真央と何かあったの？あの子のフラグメントの中で見たものについては。わかった。とにかく負ける気はないってことね。またうじうじ悩んでるようなら葉っぱをかけてやろうと思ったけど、その調子なら大丈夫そうね。サラさん、絶対勝ちなさいよ。うん。何かするかな。横になろうかな。それじゃあオーディションを始めます。今回の候補者は2名、白井日向子さんと蜷川真央さん。まずは白井さんからお願いします。はい。ひなちゃん頑張って。ひなちゃんしっかりね。うん。
王子、あなたは私を選んでくれなかった。だから私はもうすぐ魔法の代償で海の泡になってしまう。それを避けるにはこのナイフであなたの心臓を刺すしかない。思い人の血を私の足に塗りつけるしか。あなたが私を選んでくれなかったから。ダメ、できない。王子が誰のものになったとしても私の思いは変わらない。私は自分の思いを殺せない。さようなら、愛しい人。私は泡となって全ての恋人たちを見守り続けましょう。すごい、なんか本当に王子様がいるみたい。じゃあ次は蜷川さん。あんな偉そうな態度で人魚姫の演技なんてできるのかな。魔女のおばあさんの方が向いてそうだよね。し、始まるよ。ん？どうしたのかな？蜷川さん？王子、あなたは私を選んでくれなかった。だから私はもうすぐ魔法の代償で海の泡になってしまう。それを避けるにはこのナイフであなたの心臓を刺すしかない。思い人の血を私の足に塗りつけるしか。あなたが私を選んでくれなかったから。何これ、私の演技と全然違う。こんな役作り、表現があるなんて。クラスのみんなが釘付けになってる。飲み込まれそうなくらいレベルが違う。ユズ、どうしたの？なんか息が苦しい。ちょっとみんな様子がおかしい。ひなちゃん気をつけて。王子が誰のものになったとしても私の思いは変わらない。私は自分の思いを殺さない。さようなら愛しい人。私は泡となって全ての恋人たちを見守り続けましょう。空間が歪んでいく。フラグメント、またここは感情が入り混じってる。互いに侵食し合って輪郭がぼやけてる感じ。なんか息苦しいよ、さっきと同じ雰囲気。気のせいかな、体がふわふわしてるようにも思えるんだけど。気のせいじゃないよ、真央ちゃんのフラグメントが強すぎてライムたちの心も侵食されてる。このまま行くと飲み込まれてあの子の精神の一部になっちゃうかも。
そうなる前にフラグメントを固定しないとね。今回失敗したら多分次はないよ。真央ちゃんのフラグメントを探そう、ひなちゃん。うん。マオのフラグメントを探さないと。あそこ見て、ちゃんのフラグメントはきっとあの先だね。行こう。あ、ユズ大丈夫？平気、ちょっとよろけただけだから。時間がない、早くあいつらを倒して先に進もう。ひなちゃん、もう全部倒したよ。うん。なんかいつもより消耗が激しい感じ。それだけ真央ちゃんのフラグメントの影響が大きいんだよ。ここまで来ると特に集中しなくても力の源がわかる。あそこか。先に進もう。フラグメントを固定しなきゃ。うん、行こう。あ、見て、きっとあれがマオのフラグメントだね。ひなちゃん、お願い。わかった。この間はただ混乱してるだけで、ちゃんとマオの心に向き合えなかった。今度はどんなものが見えても絶対飲まれない。お父さん、お母さん、なんであの子の秘密
秘書の人に話したの？絶対内緒って言ったのに。これでいいんだよ、マオ。これで今度の主役はお前のものだ。よかったわね、マオ。また記者会見用の服を新調しないと。美容院の予約も入れておかなきゃね。お母さん、お父さん、マオのこと信じてたのに。信じてたからいろいろ相談したのに。裏切り者、マオなんて死んじゃえばいいんだ。世界は悪意で満ちているなあ、マオ。マオはお父さんとお母さん、どっちについてくる？も何言ってるの？お母さんよね。こいつがいれば金に困ることはない。絶対俺が手に入れてやる。この子は、マオは金の卵を産む鶏、絶対に渡すものか。さあさあ、お父さんとお母さん、どっちについてくる？いやー、人の悪意は決してなくなることはない。そういえば蜷川さん、最近主役少ないわよね。何かあったのかな？知らないの？あの子の親、娘を売り込むためにヤクザみたいな連中を雇ってたって話。ネットのニュースに出てたけど、本当なんだ？買収とか恐喝とかもやってたって聞いたけど。マジっぽいよ。警察沙汰になってスポンサーもつかなくなってるとか。で、当の両親は離婚して財産分与の裁判中って。なんだ幻滅。結局お金の力で役を取ってただけなんだ。芸能人の知り合いができて自慢できるかと思ったけど。関わらない方がいいよ。ね、関わらないようにしましょう。違う、私はただ演技が、演じることが好きだっただけで。関わらないようにしましょう。悪意こそが人の本質。人間は悪意の中で、悪意をまき散らすことでしか生きていけない。善意で接しても裏切られるだけ。居場所が奪われていくだけ。それなら、私は私のやり方で自分の世界を守る。悪意を全部飲み込む。悪意そのものになってあげる。自分だけが大事で、人のことなんかどうでもいいのかも。千尋をいじめてた子たち、真央に言われるがまま盗みをしてた子と、そうだ、バレエをやってる時もひどいこと言われたっけ。うまくいってる時は良かったけど、大事なコンクールで失敗した途端めちゃくちゃに叩かれて、昨日まで応援してくれた人たちがコロッと手のひらを返してきて、なんだか意識が遠くなってきた。ごめん、みんな。すごく素敵だったよ。
綺麗だった。背中に羽が生えてるみたいだった。なんであんなに高く飛べるの？誰かに支えてもらってるの？でも私今日はジャンプ失敗しちゃって。全然気にならなかったよ。悪意は誰の中にも存在する。でもそれを消し去るだけの力が善意にはあるんだ。そのことはここでの星の宮での毎日も教えてくれた。ひなこちゃんが高校に来てくれた。また一緒の学校に通える。一緒の時間が過ごせる。サナエ、昨日の俺に、みんなが行くとこならどこでも。千尋、確かに今日君と過ごした時間はとても興味深いものだった。そう、今までになく。そうか、これが楽しいという感情か。ユリ、人の心はいろいろ。その中には確かに悪意もある。たくさんのフラグメントに触れてそのことはよく分かった。だけどだからこそ悪意だけじゃなくて光があることもわかる。温かいみんなの思いがあるってわかるんだ。魔王、私はあなたの悪意を認めない。戻ってきた。みんなは？なるほど、そういうことか。いきなりオーディションなんて言い始めた理由がやっとわかったわ。趣味が悪いわね、人の心に土足で踏み込んでくるなんて。フラグメントのことを理解してる？何度もフラグメントに接触したから顧問での記憶が流れてきたのかも。そこについては言い訳する気はないよ。私は真央のことを理解したかったから。でどうだった？理解できた？バカどもに振り回された私の思いは。あんな連中を野放しにしちゃいけないってよくわかったでしょ？確かに魔王が絶望する理由はわかる。人のことを信じられなくなる気持ちも。でもみんながみんな悪意だけを持ってるわけじゃない。善意の方が強い人だっていっぱいいる。完璧な善人はいない。でも完全な悪人もいない。魔王の考え方は一方的すぎる。だからみんなのことを信じろって？それこそ一方的すぎるでしょ。善人が一人でもいたら100万の悪人を信じろって言うの？そうは言ってない。でも魔王は自分の経験だけで他の人を全部疑えって言ってるよ。芸能界と学校じゃそこにいる人の性格も考え方も生き方だって全然違うかもしれないのに。同じよ。
誰も彼もみんな変わらない。私はそんなことないと思ってる。平行線ね。うん、平行線だね。で、どうするつもり？お互い相入れなくて、歩み寄れなくて。で、わからない。けど、今のあなたを放ってはおけない。このまま真央がみんなを傷つけ続けるのを見過ごすつもりはないよ。へえ、ご苦労なことね。でも人の心配をする前に自分の心配をした方がいいんじゃない？私の中身を全て知ってしまったあなたに、このまま平穏な学校生活を送らせると思ってる？何？これって、まさか。研修、こんな時に。何あれ。危ない。ひなちゃん大丈夫？私は平気。マオは？私がいるのに動けてる。指輪もつけてないのにフラグメント単体の力。何あいつ、いつもと感じが違う。こっちに来る。早く迎え撃たないと。ひなちゃん。うん、白井、あなた、あんなの相手に一体どうする気なの？説明は後。ここは私たちに任せて。マオは安全なところに隠れてて。